CB4 フォアとあと CBX400F ですね。一番最初に買ったバイクが CBX で高校の頃にですごいずっと欲しかったんですけど、まあちょっと今高いじゃないですか。でまあでも一生一回かなと思って最近買ってまた乗り始めたんですけど、気持ちも全然違いますね。もう懐かしいだけじゃなくて、なんかこう若返ったじゃないですけど、なんかそういう効果もあるんだなって思いましたね。一番最初に覚えてるのが父親が乗ってたんですよ。で僕幼稚園の頃にちょっとうる覚えなんですけど、幼稚園の時に父がバイクで迎えに来たんですよね。でその時にもう全然バイクとか分かんないじゃないですか。でこれどこに乗るのって思ったっていう記憶はすごいありますね。で結果どこに乗ったかっていうと、こうタンクにへばりついて乗ってましたね。はい、多分父もね後ろだと危ないからつってこう挟んで、でタンクと父に挟まれて乗ったのが一番最初に乗ったバイクですね。確かホーク2だったと思うんですけど。やっぱり中学校の頃とかって地元の先輩とかがこうバイクで流しに来るんですよね。でそれ見てかっこいいなって思って、でもやっぱりなんだろう、もうほんと CBX 一本だったんですよね。なんですかね、なんでかって言われるとちょっとなんでだろうってなるんですけど、まあ理屈じゃないですね。はい。4フォアってもうかなり純正だと思うんですけど、なんかこだわりってあるんですか？最初はタックロールつけて集合管入れてハンドルもちょっと高いのやつにしてって注文して、その状態で買ったんですけど、でもやっぱり乗っていくうちに特に4フォアなんかは僕の価値観ですけどすごくノーマルが美しいなって思いましたね。でそれが一番分かったのがやっぱり駅パイ、この龍曲線の駅パイってすごいなって思いましたね。ですごく4フォアのいいところって、ノーマル感だとどうしても音がちっちゃくなっちゃうじゃないですか。でもそこのサイレンサーの部分だけ変えるパーツとかも売ってるんですよね。そうするとすごくなおさら好きになりましたね。アゲインさんから出てるやつあるんですけど、でやっぱスタイルもちょっと細くなってるんですよね。純正のサイレンサーの部分でちょっとバットみたいな感じで太くて僕あんまり好きじゃないんですけど、そのサイレンサーはちょっと細身でスタイリッシュになっててさすがだなと思いましたね。兄が、まあ、ちょっと最近なんですけど、僕4フォア昭和の4フォア持ってて、で兄が平成版の4フォアを買ったんですよ。で兄弟でまあしょっちゅう一緒に遊びとかも行くんで珍しいねって言われるんですけど、さらに兄弟が兄弟車を買ったっていうのが最近あって、で2人で昭和の4フォアと平成の4フォアで走りに行ったりとかしてるんですけど、すごくなんか稀なというか、家族で仲いいんですけど、なんかこれすごい恵まれてることなのかなと思いますね。同居もしてるんで、なんでなんかスタイル的に新しいかなってちょっと思うんですよね。よくね一軒家で、僕独身なんですけど独身で一軒家持っててって結構驚かれるんですけど、別に家って家族がいなくたってね趣味で建てちゃったようなもんなんですから、これそういうスタイルも全然僕はそれがね全然普通っていうかとらわれるっていうのはあんまりないんで、で兄と同居してね結局もうちっちゃい頃からずっと一緒に社会人になって別々に住んだことはありますけど、だからなんて言うんだろう、全然気使わないですし楽しいライフスタイルなんて思いますよね。兄がそれ買ったのもたまたまですし、特に
こだわりとかっていうとじゃないんですけど、なんかすごい偶然だなって思いますよね。でやっぱパッて見て、全く同じもの2台あっても面白くないじゃないですか。ただやっぱりそのちゃんとしたメーカーが作った昭和版と平成版で兄弟でそれを同じような仕様で乗るって結構絵的にも面白いかなと思いますね。確かに結構僕こういう僕旧車が好きだから、旧車を取るんですけど、やっぱり一方では思うのがだんだんこう旧車って減る一方だから希少価値ってどんどんついて、やっぱり値段もどんどん上がってってるじゃないですか実際。そうするとなんとなく旧車じゃなきゃダメみたいな空気感もあるんですよ。だから逆にこれ新しいんだけどかっこよくないっていうのって僕すごくいいと思うんですよ。その空冷のその古いやつだけじゃなくて、そういうなんか兄弟で同じ洋服なんだけど片っぽは平成と昭和っていうその組み合わせってすごくセンスがいいなって面白いですよね。思いますよね。僕もやっぱバイク全般好きなんで、逆になんかこのバイクじゃなきゃダメ、もちろんそれはそれでいいんでしょうけど、なんだろう本当に好きなのとかってなんか逆に思っちゃいますもんね。なんかなんだろうなんのそのこだわりとかって思っちゃいますよね。本当に好きだったら多分ね全般その分野全般が好きだと思うんですよ。しかもその人がね好みで買って一生懸命働いて稼いだ金で自分の趣味に費やして、やっぱバイク全体が好きなんで、多分古い自分で一から作るようなハーレー乗りの人ってもうバイクというよりも自分のアイデンティティじゃないですか。本当かっこいいなと思います。バイブスなんか行くともう涙出ますもんね。泣いちゃうんですか？いや涙出ないですけどそれぐらい涙出てないじゃないですか。一番最初見たのはあれです、床屋さんのハーレー乗りの人。美容師ですか？美容師入れ墨バッチリ入ったあの人のやつを一番最初に見たんですわ。それでかっこいいと思って、あの人の人柄もなんかね優しそうないかつい見た目なのにこんな優しいんだみたいなんで、それをこうなんかかっこよく撮ってるっていうのに感動しましたね。よく飲みに行っても兄弟で褒め合ったりするんですけど気持ち悪いですよね。気持ち悪いです。やっぱり仲はいい。仲いいですね。兄弟だからとかじゃなくて多分一人の人間として多分相性がいいんですよ。タイプで正反対ですもん。ただ一番上にもう一人いるんですよ。僕の5個上に。もう趣味も全然違いますし、人間のタイプ的にも全然違いますし。ここも違うじゃないですか。これ難しいんですよ。同じチョコレートなんですよ。でもホワイトとブラックみたいな。例えばよく分かんないですか？今めっちゃ自分で言いながらいいこと言ったなと思った。色なんて白黒じゃないですか。その通りですけど、それぐらいタイプ的には違うってことですね。それはどっちの上のお兄さんと同じ魚類。兄はもうちょっとじゃあ分かりやすく言いますね。同じ海には住んでるんだけどプランクトンぐらいちっちゃいのかサメぐらい大きいのかぐらいの差はあるんですけど、兄はもう山。俺とアキラってタイプは違うんですけど好きなものが一緒なんですよ。なるほど。それで分かりました？俺好きなものが一緒で、俺の兄貴はもう全く違うんですよ。我が家の兄弟は一番上からだんだんこう変になってきますね。そうすると一番変なになっちゃいますけど。変ですね。僕自分でも変だなって思いますもん。でもそういう自分が好きです。僕この前ふと思ったんですけど、友達待ってる時に革ジャンをこう袖通さないで肩だけにかけるのって僕結構やるんですけど、でこうやってこう車のボンネットでこう待ってたらあいつカッコつけてんなって言われたんですよ、友達にね。でも俺カッコつけてる意識全然なかったんですよ。ってことは僕思ったんですよ。
格好が俺についてきちゃってんだなって。なるほど、この方がはい俺についてきてから、はいかっこつけてるんじゃねえんだと、はいかっこがついてきてるんだと、はいなるほど。ってまじまじと思いました。これ傍から見たらあいつバカじゃねえって言われますよ。言われるとは思うんですけど、でも俺本当にそうだと思ってますから。それでいいと思うけどね。それでいいと思いますし、それしかない。まずほら、他者に何かできるのって自分が満たされないと、お金と同じだと思うんですよね。自分にお金がないと人にお金ってあげられないじゃないですか。だから自分に愛情ないと人に愛情ってあげられないと思うんですよね。だからまずは自己中とかじゃなくて、自分を満たすことが一番最初の仕事かなと思うんですよね。このテーブルかっこよくないですか？これビリヤードできるんですよ本当に。でもともとこれビリヤード台だったんですけど、家庭用の、でもやっぱこの大きさでちょうどダイニングテーブルにいいなと思ってサイズに切ってもらって、アイデアですね。一石二鳥とはこのことかなって思いますね。テーブルになって遊べて、これ我ながらいいアイデアだ。ビリヤードじゃあ結構やられるんですか？いや、そんなですもうそういうところがちょっと軽さを感じるという。やっぱり思いやり軽い方がいいじゃないですか。重苦しいと思いちゃう。何でしたっけ？口は弁護士、心は詐欺師。でそれ最悪じゃない。G ショックなんですよ。でこれ全部カスタムしてるんですよ。 G ショックってここのボタンって G じゃないですか。これ A なんですよ。なんでかっていうと、僕本名アキラって言うんですけど、アキラの A なんですよ。ボタン一つもハンドメイドで作ってもらうんですよ。よし、じゃあ走り行きますか。感性の世界だから全然間違えてなんぼだとは思うんですけどね。間違えない人なんかいないですし、ただね、いい悪い、もちろんね、絶対的に警察に捕まるような悪いことじゃない限り、あとは人の価値観なんで、もうこればっかりはね、答えがないですし、でもやっぱり唯一答えがあるとしたら、自分がいいと思ったものがいいしかないですよね。そこに行き過ぎちゃうかなと思いますけどね。価値観の違いと文化の違いっていろんな違いがあるわけじゃないですか。なんでちょっとなんて言っていいか分かんないですけど、やっぱり人の価値観を尊重するような人間になっていきたいなと思いますね。なんですかね、自分のアイデンティティをしっかり持ちながら他者も称賛するような大きい人間になりたいなって思いますね。シャッターが開いてますね。そうだ。ごめんなさい、もう一回やりましょう。何回でもやりましょう。はい。いや、いいです。